こんにちは、和田です。NHK 大河ドラマどうする家康第13回、これが、家康都へ行くというタイトルの回でした。信長の娘の後徳姫、一般的によく徳姫と言ってますけどね、正確に言うと後徳姫と、家康の長男の信康、これが結婚しているわけですけれども、まだ子供のような形なんだけれども、仲がちょっと悪くて、よく喧嘩をするということで、その場面で、コンフェイト、いわゆる南蛮の菓子ということで、出てまいりました。この頃織田信長はですね、キリシタン宣教師と、かなり交流を深めてまして、信長は、いわゆる南蛮文化、それがですね、結構なんていうんですかね、好きでというか、結構取り入れています。ですから、そういったいわゆる南蛮文化が、日本に入ってきたということで、現在日本語になっている、ポルトガル語がかなり多いんですね。まずはその話を少ししたいと思います。例えば今出てきたコンフェイト、これもその一つです。これ現在日本ではコンペイトという、形で言ってますよね。それから、あと、結構日常的な言葉としてはパン、それからサラダ、これらも全部、ポルトガル語由来というふうになってますが、意外とそれね、知らないで、いる方が多いんじゃないかなと思います。あと服飾に関する言葉が多いんですね。結構ベルート、ベルードですか、これがビロード、それからボタン、これは今もそのままボタンですよね。あとラーシャという言葉があって、これがそのままラシャになってます。その他カルタもそのまま今カルタですし、これはタバ、今日本ではタバコと言ってますが、ポルトガル語ではタバコというらしいんですが、このタバコはイコールタバコ。そしてあとですね、今回のドラマで京都奉行として木下藤吉郎の名前が出てきましたので、覚えてる方もいらっしゃると思いますが、これは結構研究成果を踏まえてるんですよ。どういうことかと言いますと、永禄11年、1568年の10月の1日から、翌年の12年の4月の1日ぐらいまで、いわゆる京都奉行は、有名な柴田勝家、これは織田家宿老筆頭と言っていいですね。ナンバー2が佐久間信盛だとか、あと、八谷頼孝だとか、あと森吉成とか、酒井正久、そういった人の名前が出てきています。これが京都奉行として永禄12年の4月の1日までです。ところがその直後、永禄12年の4月の12日からですね、今度は翌永禄13年、これは年号変わりまして元亀元年、1570年ですけれども、4月の16日まではなんと丹羽長秀、それから明智光秀、中川重政、そして木下秀吉が入ってます。ですから意外と京都奉行と一口に言っても年によってメンバーが違うんですね。今回、京都奉行として、木下藤吉郎の名前が出てきたのは、そんな由来があります。で、ドラマでもですね、明智光秀と、木下秀吉に質問されるような、そんなシーンが出てきたというわけなんです。で、今回のドラマで、私が注目したのがもう一つございます。これは地球儀をめぐっての、信長と、家康の会話のところですね。地球儀をですね、家康に見せて、ここにポツンと あるのが島が日本だよというふうに信長が言ったときに、要するに、家康は、地球が丸いなんていうことは理解できてませんから、この世がそんな形ならば、つまり丸い形ならば、我らは皆下にすぼり落ちてしまいますという、そんなセリフがございましたね。これは当時の、日本人の意識としてはそうなんです。私はですね、
まあ、地球が丸いということを初めて理解した日本人は、まあ、信長ではないかなというふうに思ってるんですね。でこれどういうことかと言いますと、まあ、ルイス・フロイスの表した日本史という本に有名なオルガンチーノが信長に地球儀を見せて、まあ、自分たちがヨーロッパからどのように日本に来たのかをその地球儀を使って説明したことがあったんです。でフロイスの記述によりますと、彼、まあ、信長はそれを見聞きした後に手をたたいて感心し、慶嘆の目を見せて、で、かくも不安全で、危険に満ちた旅をあえてするからには、彼らは偉大な勇気と強固な心の持ち主に相違ないと言って、司祭と修道士に向かい、笑いながら貴公らはかくも危険を冒し遠く長い海を渡ってきたからには、その説くことは重大事に違いないと語った。で、まあ、当時の日本人の、まあ、圧倒的多くはですね、まあ、地上は、まあ、平らだというふうに思っていたと思います。でいわゆる天圓地方論という言い方が、これはあの古代中国の宇宙観という形であるんですね。まあ、要するに天は丸く円空となっていて、地上は方形、まあ、つまり四角いというそういう理解です。まあ、それを信長はね、宣教師からの、まあ、わずかの説明で、まあ、地球は丸いっていうことを、まあ、理解した。まあ、彼の、かなり後のことになりますけれども、あの有名な家康に仕えていた儒学者の林羅山が江戸時代に入ってです。これあの慶長11年ですね、1606年に、イエズス会士となった、日本人キリシタンのファビアンという人と京都の教会で論争したことがあるんです。で、羅山は教会にあった地球儀を取り上げてね、キリスト教では地球は丸いというがそれはおかしいと攻撃している、そういう例が知られています。まあ、ちょっと余談ですけれども、時代考証で、まあ、地球儀がですね、まあ、画面に出てくるような時には、まあ、私はオーストラリア大陸は入れないようにということで、お願いしています。と言いますのは、あの現在確認されている、まあ、最初のヨーロッパ人のオーストラリア大陸への上陸は1606年にオランダ人航海士というふうに言われています。ですからそれ以降地図に起こされるまで、まあ、地球儀にオーストラリア大陸は載っていなかったわけで、信長の時代にはその地球儀にはまだね、オーストラリア大陸は描いたらおかしいということで、覗いてもらっております。まあ、今日は以上で終わらせていただきます。